なあイリス、何を探してるんだかし。どうしてですか。この辺り一帯は、だが見つかってたらとっくに相棒のところ。相棒？俺のパートナー。そんな人どこにもいないじゃないですか。いるんだよ、すぐ目の前に。その右目はラーの目と呼ばれ、太陽の象徴とされています。左目の方はウジャトの目、月の象徴とされていて、これをモチーフにしてデザインされたものがあの有名なプロビデンス。これのことだ。なるほど。あのピラミッドのてっぺんにある目のことか。1ドル札の裏にも書かれてる。そうです。で、このプロビデンスの目はフリーメイソンやイルミナティのシンボルとも言われていて、ね、つながったでしょ。どこがだよ。私、オータン死体の左目にアイスピックが突き刺さってたって。ホルス、プロビデンスの目、これってどう考えても。待て、アイスピックが突き刺さってた。死体の左目に。はい。オータがそう言ってたのか。そうですけど、どうかしましたか。我々が現着した時には死体の左目にアイスピックはなかった。だが今の話が確かなら。ということは、水木。アイロン、死体発見時の状況を見せてくれ。何か気になることでも。証拠の死因は区間全面部をアイスピックで滅多刺しにされたことによる失血死。当然のごとく大量の出血をしてたはずだ。うむ。だが見ろ、馬には一滴の血がついていない。見つかった時からそうだった。確かに拭い取った痕跡も見当たらないな。つまり。ダメ。そもそも一般人をこんなところに連れてきてる。じもう、おい、どうした、大丈夫か。もしかしてつわりかな。え、冗談ですよ。乗れ、車で家まで送ってやる。お前、体重はいくつだ。女性にそういうことは聞きます。48キロだ。なるほど、48か。背負っただけでわかるんですか。まあな。伊達さんの背中。そうか。もっと心配してくださいよ。完全に復活してんじゃねえか。もしかしたらから元気かも。そうは見えん。もしここで戻しちゃったらどうします。戻したものを元へ戻す。
うげ、本当に戻したくなってきた。いえ、なんかちょっと。現在の車内の気温は21度、湿度は 60%。 人間が暑さを感じる環境ではないはずだが。ねえ伊達さん、時速60キロの車からこんな風に手を出すと D カップの胸を揉んでるのと同じ感触がするんですって。危ないからやめろ、腕がもげるぞ。もげてもいいんです。緑色の宇宙人みたいに手が生えてくるんですよ。さっきは近いうちに死ぬって言ってたな。なんだか不思議な感じがする。手のひらのことか。ううん、私前に伊達さんと会ったような気がするんです。そいつは良かったな。だがその手を引っ込めないと二度と会えなくなっちまうかもしれない。いや、俺はこれで。帰っちゃうんですか？やだ、イリス、お客様なの？冷蔵庫にキリンを入れるにはどうすればいい？答えはこう。冷蔵庫の扉を開け、キリンを入れ、扉を閉める。なんだよそれ。では次の問題。冷蔵庫に象を入れるにはどうすればいい？さっきと同じだろ。冷蔵庫の扉を開け。残念。冷蔵庫にはすでにキリンが入っている。したがって、答えはこうなる。冷蔵庫の扉を開け。くだらないもん。相棒、寒かったら言ってくれ。あの中に入れて温めてやる。その前にお前の心を入れるべきだ。普通5月あれは神月あやめって言うんです。英語で言うとウィンターアイリス。その名の通り寒い時期に咲く。ちょうど今朝咲いたばかりなんですよ。あやめの花言葉は良き知らせと希望なので、今朝起きてあの花を見た時何かいいことが起こるような気がして。
公立の小学校で教師をしています。先生です。何かと大変。いえ、そう、もともと子供が好きなので。37です。イリスさんは確か18歳でしたね。そうですよ。ということはかなり若くして。19歳の時にイリスを産みました。ご主人は？おりません。離婚されたということですか？ちょっと伊達さん。いいのよイリス、結婚はしていないんです。未婚の母というわけ。ええ。そういえばレムニスケイトの社長沖浦レンジュと知り合いだそうですね。沖浦君は高校の時の同級生で、英徳学園っていう高校なんですけど。英徳学園知ってるのか？私はネットに載っている情報なら全て知っている。もちろん知っていますが、でも直接会ったのは2回だけです。最初は沖浦君の結婚式の時で、2度目は1月ほど前に偶然。でもどうしてそんなことを？いえ、気にしないでください。生まれた時からですよ。もちろんママはそれよりもずっと前から。私も小さい頃からこの家で育ちました。思い出がいっぱい詰まってる家なんです。一時期引っ越しを考えたこともあるんですが、どうしてもここを離れたく。なぜ引っ越…それはちょっといろいろと。ん？はい、おかげさまで今ならライオンにだって勝てそうです。ゴー！俺は一体どうリアクションすればいいんだ？相手にするな、巻き込まれて怪我するぞ。伊達さん、お茶冷めないうちの。そっか、私たちが手をつけないから。そうね、いただきましょうか。もしかして左利きですか？ああ、ママ昔は右利きだったんです。でも今は。ちょっと動かなくなってしまって。そうですか。そうですか。はい。今朝の予感当たったなと思って。予感？私の後ろ花が咲いてるでしょ。咲いてるが、それ。すみません、なんとなく。いえ。そうです。